皆さん、ようこそいらっしゃいました。今、島根の森山さんからもちょっとご挨拶いただきましたようにですね、商業界の歴史というのが65年、まあ、なんていうんですかね、考えてみると、かなりグルバッと歩んできたなというふうな気持ちがします。皆さん方もそれぞれにご自分のお仕事を振り返ってみたときに、きっとそういう思いを持たれるんじゃないかと思いますけれども、ただ、歴史というとちょっと大げさかもしれませんけれども、世の中の変化ですね、というものについて、やはり次々と新しい時代へ移り変わっていく。これはもう当然のことだと思うので、もちろん周辺の環境の変化というのも大きな影響を及ぼすでしょう。まあ、私どもに対応した中でも、例えば先ほどもあったと話してて、この行さんで毎年のようにこの国書が夏の初めの夏ですよね。これがすごい温度で上昇するでしょう。去年も確か7月かな、まだ6月だったかな、世界中の日本のどこかで確か 37.7度。今年も考えてみれば、この1週間ぐらいの間、日本全国各地で37度は確か39度までちょっとかかりましたよね。ものすごい暑さが6月生から7月中にやってきてるんですよね。しかも雨、これもちょっと相当絶するような集中豪雨があちらこちらに起こって、しかもこれは日本だけじゃないですよね。中国でも起こってるし、アメリカでも起こってるし、そして雷だ、竜巻だというようなのが、もう世界のあちらこちらで起こってるんですよね。そういうことを見ると、まあこれは、なんていうのかな、マイナス思考じゃないけれども、だんだん地球ダメになってくるのかなというような思いを持つかもしれませんけれども、でもね、なかなかそうはいかないだろう。必ず、いつかは再び、なんか素晴らしい気候だとか、あるいは素晴らしい環境だとかいう時期も訪れるかもしれない。その反対もあるかもしれないですよ。地球も今までにすごい氷河期なんか出てるでしょ。氷河期になった頃にはね、あの頃生きた動物たちももうこれで地球おしまいだなと思って自滅していったんじゃないかと思うんですよ。だけど実際はそうじゃなかったんですよね。同じようなことがこれからも起こるかもしれない。まあ我々はそんな 何億年何十億年なんていう歴史を考えなくてもいいんで、すぐ目の前の2年先3年先5年先10年先、まあどんなに長くたって50年かまでを読めれば、あるいはそれに対してどう我々は生きていくか、生きていくというか、ただ呼吸してものくてじゃないですよ。生きるということは自分がこれに何か を貫いて、あるいは自分が与えられた天職をどこまで確実にしかよりよく伸ばしていくことができるか、これを考え実行していくことですよね。今日も今お話しさせても頭に何か書いてましたね、何か書いてありますよね。やはり変化に対する挑戦をしなきゃいけないとか、ね、我々がやることの使命感を強調していきないといろいろ考えます。そしてまた先ほど来ですね、何枚か今年の地方ゼミナーのお話をいただいてますけれども、その中にもやはりそういうタイプのお話があり、あるいはまた総合統管に、そういう試合ような何かしらを言葉としてお話を書いてありますよね。そういう気持ちを私たちは持っておれば、今のままでいい、現状のままでいいということじゃなくて、次にどう対応していったらいいのか、新しい問題は必ず起こってくる、何が起こってくるか具体的には分からないけれども、でも常にそれを超えて、しかも一体何のために商いをしているのか、商いというか仕事をしているのか、私の仕事が何のために存在しているのか、より良い社会を作る、より良い生活環境を作る、より良いお客様の喜びを高めて、それに力添えをすることが商業の使命感だとね。だったらば、今よりもそれを少しでもより広める、より分かるようにする、より立派なものにしていくというふうな自分自身の自信を高めるためには、日夜常にそのことしか考えることはないんだということを根底にして仕事に取り組むということでなくちゃいけないじゃないか。そしてそれに、まあ、いわば
平たく言えば八方学園の方が生涯で無駄だったぞというふうに思えばですね、もういいことやってんなというふうに思えるようになるわけでしょ。私もそういうつもりで今までやってきたし、これからも続けるつもりでいます。ただ、終わりに個人的なこと言えば、実は私ももう年齢90歳を超えました。90歳を超えてもね、こうやって考えたり喋ったりみんなと付き合うことができるって、これだけでももうすごい幸せだと思ってますよ。思ってるけれども、今も隣の赤木さんとも話したんだけども、やっぱりや年にはやっぱり勝てないなということも出てくるわけですよ。実は、先週かな、まだ10日だったのかな、2代目の手術をしたんですよね。個人的なことこんなところというのは申し訳ないけども、左が白内障の、ね、手術、皆さんもやってる方、若い方はないかもしれないけれども、多少を示した方はおやりになっている方がいいと思うんですけどね。あれは眼内のソフトレンズを入れてあるんですよね。でそれも、今は非常に楽な手術になって、私が何十年か前に最初の手術した時は確か病院へ2日、2泊3日のスケジュールで入ってやったんですよね。この間片方のレンズの入れ替えやったんですが、この時はもう全然失敗も何もしません。ところがですね、この左側の目の中のレンズが落っこっちゃったんですよ。目の中が落っこっちゃったんですよ。でこれはね、もう難しいんだよって言われまして、で、レッド先生が紹介してくれて、その先生がやってくれて、これちょっと大変な手術なんだよって、半分冗談めって言いながら、あれさ、ここのところだけ麻酔かけますからね、喋ったりなんかもできるってやってるわけです。話しながら手術してくれて、それでも、2時間経過になりましたね。中のレンズを外して、外したっていうか目の中が落っこっちゃって見えなくなっちゃった。で新しいに入れ替え、ところが多少出血したりなんかするんですから、左の目が全く見えなくなったんですね。今もまだ使っているか、皆さんがそこにいらっしゃることは見えるんだけれども、もうもちろん顔もわからないし、僕の誰やらもちろん片目で見てますからね、というようなことをやったりして、でそのことを考えして、さっきも荒木さんが話したんですけど、やっぱり年取るといささか気力が衰えるっていうことはあるんだな、これは年取ってみなくちゃわかんないなということを今ちょこちょこと話したんですけどね。そんなこともあるし、それから天命というのはあるようですが、人間いつも生きてるわけではありません。そろそろ年だと資格をしなくちゃいけないなというふうな気持ちもあります。そのことを考えながらですよ、しかし私の持っているこの感覚とか使命感というとおめさかもしれませんけれども、諸業界に対する思いを誰が受け取って、誰がどういう形でまとめていってくれるのか、一人一人の思いが強くてもですね、多少とも組織であるならば、組織としてのまとまりを常にしっかりとして打ち立てていかなければ、どんな素晴らしいものを考えたかでも崩壊する、あるいは聞いてしまう、あるいは間違った道へ踏み込んでしまう、それをやはり考えておかなければいけないな。でそのことをどこでしっかりとした道を掴んでやっていけるだろうかなということをなんとなく考える、それがこの商業界の道友会という名前の中で込められていかなくちゃいけないんじゃないか、それを思うとですね、まだ道友会は弱いなと思うんです。あるいはバラバラだという言い方しちゃいけないけれども、かつては道友会の自主活動ということを強く言ってた時代がありました。それぞれが自分で自分の行く道を考えてほしいと、そう言ってました。しかし一方では間違った道へ入らないようにするためには、どういう会は、どういう仕事を、どういう方向に向かって、そして一同友会、単会だけでない、みんなでやっていけるような組織にしていかなくちゃいけないんじゃないかな、ということも、なんとなく感じます。そういったところをですね、どうやってまとめていくか、どうやってそれを統合し、別に統一して、それから社員に向かって命令せ、なんていう、どっかの宗教団体のわけじゃないんですけれども、でもやはり組織である以上はそのあたりをなんとかうまく動かしていくような組織主体でなければならないんじゃないかな。あまりにも自由勝手であってもいけないし、そうかといってあまりにも確立主義であってもいけない、これは企業の組織でも私は同じだと思うんですね。かつて、なんですが、そんな話、細かい話になるかと思います、
ニュアル感、確立感ということが強調された時代があり、今でもそれはかなり異なる。確かにそれは必要です。必要だけれども、それだけであってもうお辞儀をする仕方とか、ね、一つの言葉の使い方に至るまで確立化して、全ての人間を型にはめた人間に育て上げることが企業の仕事なんだろうかというふうにまで思わせるようなやり方は間違っているんじゃないか。人間性をより強くする。お客様は一人一人違うんです。違うお客様をどうやって一人一人それぞれの方の持っている心の中に本当の満足だとか喜びが与えられるのか、これができなければ商人じゃないぞというふうに思うならば、やはり一人一人の飽きない方、飽きないの仕方も実は違っていいんじゃないか。確率主義だけでは商売は成り立たない時代に入ったんだよ。これ一つだけでもですね、私は重要なキーワードである。同時にじゃあどうしたらいいのということをみんなで考えようよという一大テーマに持ち上げることさえできるんじゃないかと、まあ、そんなことも考えます。まあ、そんなことでですね、一つ交流会、緩やかながらやはり一つの方向性を持ち、しかもみんながそうだよと言われるような状態を深めていく努力をしていただきたいな、お願い事の一つとして申し上げ、ご挨拶に変えたいと思います。今日、明日、皆さんと一緒に過ごします。一番親しい同僚の皆さん方です。歴史も知ってるし、明日のこともよくわかる。通といえば、かと分かる方ばっかりです。一つ、華やか、しかし、いい方向に向かってのこの一日半を過ごしていきたいと思っております。よろしくお願いします。ありがとうございました。